皆さんこんにちは。アトリエ G の絵画空間のチャンネルです。今日は自宅から車を走らせること30分、岡山県総社市の郊外に来ております。今日は700年の歴史を誇る臨済宗のお寺報福寺にやってきました。このお寺は周東山水図で有名な雪舟が幼い頃修行したお寺としても有名です。そんな報福寺で山門前の駐車場を挟んだ向かいにある蓮池で睡蓮を描いてみようと思います。どんな作品が出来上がりますか？最後までご視聴よろしくお願いいたします。はい、今日は、書き出しですね、絵の書き出しアンダーペインティングに、グレーを使っております。いつもなら、イエローオーカーやローシェンナー、バントシェンナーといった色を使うんですけども、今日は、色彩豊かな、絵に仕上げたいという思いから、このアンダーペインティングの段階では色彩的にニュートラルでいようということで、グレーオグレーを使ってアンダーペインティングをしております。華やかな色彩の絵画というと、印象派のマネやモネ、ルノワールといった作家を思い浮かべる方が多いのではないかと思います。そして、印象派の絵画は風景画がたくさん描かれていました。それにはいくつかちゃんとした理由があって、その一つが1840年頃に発明されたチューブ入り絵の具だと言われています。チューブ入り絵の具の発明のおかげで屋外でのスケッチが手軽にできるようになった。それまでは絵の具は瓶に詰められることが多く、なかなか屋外に持ち出すのが大変だったようです。近代の科学技術の発展が新しい製品を生み、それが新しい芸術運動を誕生させたと言っても過言ではないと思います。いつの時代も科学技術と芸術は密接な関係にあったようです。
事実、芸術を意味するアートの語源はラテン語のアルスで、まさにアルスは技術を意味していたことからもわかると思います。先ほど印象派の絵画と科学技術の密接な関係についてお話ししましたが、やはりその裏付けとなる科学理論も印象派の誕生に深く関わっていたと思います。例えば印象派の特徴的な技法に、できるだけパレットの上で絵の具を混ぜずに原色に近い色を筆のタッチを生かしながら細かく色をキャンバスの上に置いていくという色彩分割法と言われる技法がありますが、これは絵の具の混色をパレットの上で行うのではなくて絵を見る人の網膜上で行わせるという当時の最先端の光学理論を用いたものでした。1839年にシュブルールという科学者が表した色彩の同時対比の法則とこの法則に基づく配色についてという論文が印象派の画家たちのバックボーンとなっていました。このように印象派は当時の最先端の科学技術や理論を裏付けにした革命的な芸術運動であり、単にですね印象を絵にしたという簡単な言葉で、だけでは言い表すことのできないものであったと思います。
約2時間
きましたが、本当はもう少し、書きたかったのですが、そこら中をですね、蚊に噛まれて、痒くて制作続行不可能ということで、続きは自宅アトリエでということにしました。今回は現地で2時間、アトリエで2時間、合計4時間の制作でした。いかがでしたでしょうか。本日も最後までご視聴誠にありがとうございました。よろしければチャンネル登録もお願いいたします。See you next week. Bye bye.